旗のあれあるし、それでそれぞれに縛れるように2本ずつなってます。これ全部ある程度。これ真ん中の旗だし。青木さん、これ足貸して。足上げていいかい。足上げて持って。持ち上げて。これだろ。わかります。持ち上げて。そしてバラさんがいいから。旗入れちゃってね。縦に今。上。持てよ。ああ、ダメ。もっとダメ。ちょっと働け。ちょっと待って。出た。あ、ちょっと出てこっちに。そっちは。出て。これ針金の場所。針金場所あるって。あ、これ縛んのかな、これ下へ。伸ばしたい。向きあるけど。みんなが入ったらダメだよ。釣りだろ。その杭だ。その杭。これどこか縛んのか。あれだな。もうちょっとこうあるけな。口がついてるから。そう。耳外す。今度水もかけていたんだ。はい。こうよりこっちの方が多いんです。去年ね、パッと終わった。そう。今年はでも去年よりも3つもありました。まあね、すぐ燃えるからね。ここから人が上がるとこもよく見えるしね。あ、そうかね。わ、上がったわ。あちゃ。ここでやるかね。焼けてもうダメだ。まあとりあえず対角線先張って長さあるしで足らないだろうから。この反対側。これ？こっちの端。これ？あ、それか。ここに縛んのかね。これ。長さねえだろうから針金。あり。あれは対角線に張ってみてよ。いい。みんなそれよ。いい。ね。そんなあれだろう、風もねえんだすけ。切ってやらなくたっていいんだよ。重たくなるから頭が。風ねえな、今日いいやん。これ網入った。網いってないよ。網入れちゃダメだ。はい。8月24日午前9時、第99回検診交際のろし上げ法上。第99回検診交際は、明年の第100回のプレイイベントという位置づけもあり、新潟市出身で元宝塚歌劇団月組組長の越野龍さんを検診公役に迎えて行われる、全国から参加者が集い繰り広がれる出陣行列、川中島合戦の戦国絵巻は時代祭りの先駆けとして人気を集める祭りとなった。午前9時を期して
謙信公祭の開始を告げるのろしは今年も14の山城で一斉に上げられる。この際祭りの成功を願い天高くのろしを上げる。火をつけよう。よし、だからいい時間だぞ。火をつけよまだだ。集合写真撮るしさ、集合写真撮るし、そこのところ。あ、待ってよ。あっちゃん、あった。同じだ。やれば終わりだよ。あ、この前の方まで来てこないとね。こっちが、こっちが、こっちが。おい、おい、おい、写真。写真、集合写真いるよ。集合。いる人全員だよ。おお、いい煙だねか。最高だ。最高だ。最高なあっち向く。このくらい上がってる。皆さんもどうですか、一緒に写真。あ、いい、別にいいんじゃないですか。せっかく部外者の。おい、こっち。写真。鴨井さんも映んない。あ、みんな入ってる。火のつきが悪いんだよ。向こうも上がったほら。板倉の方も。あれそうだろう。板倉そうだね。板倉のよく見えますね。黄色い赤い屋根にね。あれもそうだよ。目がすごいですね。この毛深よく。ああ、そうか。なんとなく白っぽいの。はい。山の人のから。ドローンが飛んでる。それであれ風ぞ。あと上がってないだろう。さあ、ご自由に見てください。あのでっかい上のどこだな。あれ上がってるね。あれどこだ。あれそう富山ね。正禅寺。まっすぐ違う方。あれどこだ。両側に。あれよく上がってるね。よく整備されてるもん、場所。あ、そうかね。だって後ろ側なんもないもん。あ、まあね。富山さあ、うつおか。これね、そこらにあれは多分、あれは水が上がってるのに、富山ね。ちょうど動画のやつでちょうど水が穴になるからね。あここは積み上げてあったもんね。シートかけてあった。あ、じゃあここから見えたけどね、青いシートかけて置いてあった。だってあれ空まで行ってね、車。その辺でそうです。4段ぐらい。また来るでしょ。それもあれだな。鳩山全然あれないね。あれは以上木かなんかこう組んでやってるからそんなにこうならんじゃねえかな。あれ長くもでしょうね。鋳型組んでるから。そう。木型で組んでこうやってるから。向こう方面見えねえねや。なんだかんだわからんわな。ガスと鳩山。なんかしょぼいな。あ、ここじゃないかな。あ
あ、これ、あくなんだけど、全然上がってる。ちょっと上がりだして。なんとなく。横広げちゃってやね。上がらないんだ。多分。追加。下の火力を上げちゃっていい。こんなもんだ。手のできますよ、なんか。いらなかった。手のでっかい人がいらなかった。そういうワンで使ってくんね。なんだよ。あーちゃん。こんな感じで近づいてきて脅すんだからな。地獄だよな。思った時はもう頭の上にいるの。ああ、そうか。温まってくるから燃えが早くなったな。巻いてる時に止まってたから。ここまでやるならなんかもう煙出る機械かなんかで写真撮ったらもう徐々に緩めてって徐々に緩めてってはい、もっと俺の方で緩めてちょっとまだ下すぎだよいや、いっちゃうよ。いや、いっちゃうよ。下も一緒にいっちゃうよ。一緒に倒すの一緒に倒すの。一緒に倒すのお、いっちゃうよ。一緒に倒すのうん、分かったけど、いっちゃうよ。で、これ水かいてくれるついかわしてくれるこれねそのままでいいよ。倒すよ、青木さんあと水かけて、それも熱いからそれ長いやつだから一緒にしてなかった。長いんですよ